ものすごく刺激になる。あ、英語ってこうなんだみたいな。前は、留学前は結婚して、結婚して、長野で、今住んでます。民宿を経営しております。民宿白馬村には、この 3,4 年前ぐらいから多数の他国の、外国人の方がいらっしゃるようになりまして、でうち の, 旅あの民宿も去年から外国人のお客様を、入れるようになりました。その時に最初はフロント業務だけの英語をただマスターしていたんですけれども、次第にリピーターの方が増えまして、そうするとやっぱりそこで会話をしたいなという気持ちが生まれました。なので私自身で少しずつ勉強はしていたんですけれども、やっぱりその感覚というかそういうものがつかめず、いろいろ考えた挙句留学というものを選んでみました。バギオは、最初全く私の考えにはなかったんですけれども、最初はセブーから始まったんですが、バギオはとても涼しくて、今私が住んでいるところと似ているという、気候が似ているので、涼しくて集中できるんではないかっていうふうに思いました。ですね、土地柄はいろいろなカルチャーショック、さまざまありましたが、それはさておき、バギオというこの、気候と地域、そして英語を学ぶという点ではものすごく優れていると思います。ですね、私が探してた留学先で規模の小さいところを探してました。でそれで規模の小さいところを探してたところで A&J さん、そしてバギオっていう土地にあるということで、ここを選ばせていただきました。とても良かったと思います。最初はちょっと逆にちょっと規模が小さいっていうところから選んだんですけど、あまりにも密着しすぎてて、ちょっと最初こう引く部分も確かにありましたが、慣れていけばいくほど先生と生徒たち の, コミュニケーションリレーションシップもとってもよく取れてると思いますし、学校自体もそれほど厳しくない、もう厳しすぎて嫌になっちゃうっていうのではなく、心地よい感じで集中できる、そしてこの気候で涼しいのでとても良かったと思います。そうですね、授業においては本当に私初心者なので何も喋れませんでした。それでそのところからやっぱり日本人はやっぱシャイなので、グループレッスンになってしまうとやっぱり自分の意見も言えず引っ込み思案になりがちなんですけども、フィリピンのこのいいところはマンツーマン教育が優れていると思います。それでマンツーマンで、しかもちょっと小さいお部屋なんですけども、そこがまた最初はちょっとそれがどうって思いましたが、先生とのコミュニケーションを取るのにとてもいい距離だと思います。でそれがやっぱり何でしょう、最初は本当に硬くて私も何言っていいか分かんなかったんですけども、次第にやっぱり自分の身の上話やら何でしょう、私のバックグラウンドの話とかっていうのもできるようになったり、そういうのはすごく思い出っていうか振り返ると、そういった自分の身の上話を英語で喋るというのがとても
あのファニーだったなっていう、感じでした。日本語での表現 と、英語での表現って全然違うので、だからすごく改めて英語と日本語ってこんなに違うんだなっていう風な感覚がもう毎日ありました。週末は週末で、ここからタクシーで少し行くんですけれども、SM ショップとか、あとそのセッションロードだとかパブリックスマーケットだとかっていう、ちょっと本当に壮絶と、なんていうの、本当にクラウディーズっていうか、その本当にこう人が溢れてる状態で、なおかつなんですかね、フレキシブルというか、なんかこう自由な感じで、なんか最初は本当にカルチャーショックだったんですけども、もう慣れてくるとこんな心地よい感じで、とても良かったと思います。最初はちょっとね、やっぱり引きますけどね。引きます。でもまあ、もしチャンスがあったらまた来たいと思います。来たいと思います。ぜひ。これをやっぱり続けていかないと意味がないので、せっかく私からすればもう30年前ぐらいのところからこうスキルを引っ張り出してきて、今やっと少しずつこう馴染んできたかなぐらいのところなので、ここでやめてしまうのはとてもちょっともったいない。機会があればまた本当に少しの短期間でも集中してできるので、毎年来れれば本当は来たいです。その間のいない期間ももちろん自分が勉強して、もちろんここで練習して、そうですね、そうですね、伸びというか慣れというか、その英語に対しての恐怖感っていうのがなんか少しほぐれた気がします。前はちょっとやっぱり抵抗があったんですけども、やっぱり対日本人ではなく対外国人、対、フィリピンの先生、ネイティブの先生と接しているうちに距離感が縮まってきたかな。で、どういう自分の英語、自分の表現力がどうやったら伝わるのかなっていうのが感触がつかめたなっていうぐらいです。ただ別にそのすごくグラマーができるとか単語が覚えられたっていうのはもちろんそれは少しずつありますけども、それを実践的にできたかっていうとまだ足りないです。もし時間があったらもっと長くいたか。もちろんです。なるべくもちろんホームワークはやるんですけれども、常に日常生活気がついた時に言葉が出なかった言葉をメモしておいて、次の時間に時間のある先生に聞いたりとか、あと授業の中でたまたまそういう会話になった時に、あ、そういえばねっていうふうにして聞いとくようにメモ帳をちゃんと作ってやってました。だからなんかこう日常生活で困ったやっぱ単語ってちょっとしたことなんですよね。なのでそのちょっとしたことを聞くのも難しいんですけども何ですかね、それもなんかだんだん仲良くなってくると、あ、オッケーオッケーみたいな、向こうが分かってくれる感じで汲み取ってくれるので、その辺は助かりました。だから伸びたというか、伸びたのかもしれないし、まあ慣れたというか、縮んではないです。特にないです。特にないです。はい。私的にジョンとのクラスは、ジョンとのクラスはものすごく楽しかったです。はい。ものすごく刺激になった。英語ってこうなんだみたいな。英語ってこういう表現でいいんだとか、もっとこういうふうにしなくちゃいけないんだとか、やはり私はフィリピンの先生とネイティブの先生を取ったんですけども、それは本当に正解だったと思います。全く違います。やっぱり発音も違うし、なんていうんですかね、ちょっとやっぱり違いました。何が違うかっていうか、何が違うかなんですけど、やはりネイティブの先生の発音は滑らかだし、
何ですかね、ちょっと聞くのに最初苦労します。ただネイティブの先生はそれは授業の中でやっていくと分かるんですけども、ブレンディングされちゃってるので、言葉がどうしてもつながっちゃってるので、何ですかね、聞き取りづらい時があります。ただそのフィリピンの先生はやはり一つずつ分かりやすいようにセパレートして言ってくれるので、その辺の違い、まあ、グラマーとかボキャブラリー、あとその、説明っていうのは私ぐらいのレベルだったらフィリピンの先生の方は逆に分かりやすいかもしれないです、うん、もうちょっと上級になったら本当にネイティブの先生の方がいいのかもしれません。どうだったでしょうね。もう最初そのどこがどうブレンディングされてるのかから解いていかないとちょっと聞き取りづらいのかなっていうのがあります。ただ慣れてしまうととても心地よいリズミカルな発音なので、最後の方は本当に気持ちよかったです。そうですね、もうちょっと私の英語力がついてきて本当にこう滑らかに言えるようになったら、多分自分のその民宿でジャパニーズフードの作り方だとか、あとなんかこう要はセレブレートっていうか、そのなんかいろんな行事に対してのお料理の一緒に作りましょうみたいなのができたら楽しいかな。素敵ですね。多分結構そのウェスタンスタイルとジャパニーズスタイルのブレックファーストを出してるんですけども、これは何とか、これはどうやってやったのとかっていう質問とかがあるので、でその時にやっぱ説明ができない、だからそれをやっぱり悠長にできるようになったら一緒に作ったりっていうのもいいかなと思います。そうですね、やはりこういう日本人のあまりいない環境に自分を置くことでその必要性をものすごく感じたし、あと、今は喋れないけれどももし喋れるようになったらっていうその自分に対してのそのすごくポジティブな考えもそこにやっぱり付け加わってくるので、今まではまあこのぐらいで分かってればいいやとかっていう自分の中で尺を決めてましたけど、今やっぱりこういうところに自分を置くことによって、いやもっともっといやもっとやんなくちゃっていうこうね、ポジティブな考えがこうついてきたので、とてもこれからの私の人生においてはいいことだと思います。それにやっぱり英語というのはやっぱりベーシックな橋渡しだし、まあ、中国語韓国語もちろんそれは必要かもしれませんけども、やはりグローバルなことを考えると英語がやっぱりベースにあった方が私はいいなというふうに思いました。そうですね、まあ、私が迷っていた時期はそれは迷っていた時期であって、やっぱり行こうと思った時はその時なので、やはりその時にあ、やっぱ私には必要なんだって思った時にやっぱり一歩踏み出すっていうことの大事さを私は今回経験しました。でやっぱり俺は日本から離れるのはもちろん怖いですし、私なんかも一人で来ましたので、最初の何ですか、パッセンジャー、入国審査とかそういうところからもものすごく緊張しましたし、マニラに着いてからも、とてもなんかカルチャーショックだったので、緊張しましたが、そのことはですね一瞬のことなので自分が何をしたいか何を目的にするのかっていうのをしっかり持っていれば
別に恐れることはないんじゃないかなと思います、うん。まあ、本当に多分迷うと思います。特にフィリピンはちょっとやっぱり日本人からしたら怖い、今ちょっと少し危険な地域かなって思いますが、でもとても親日家だし、皆さんすごく親切だし、うん、ウェルカム精神っていうのがすごく備わってる。それにやっぱりフィリピンっていう国がやっぱ島国なので、まあ、日本と同じです、はい、なので恐れずに一歩踏み出して行っていただきたいと思います。そこにやっぱり必ず何か掴めるものがあると思います、うん。マイナスに考えない方がいいと思いますそりゃ迷いますよ、迷います。それに置いていくものもたくさんあるし、自分のバックグラウンドのことを考えれば不安材料はたくさんありますが、やはりまあ、シングルの方は、まあ、パッといけます。まあ、私みたいに家族を抱えていたりとか仕事を抱えていたりすると、やはりそれを置いていくっていうのはとても不安になります。でも今思えば、置いてきたもの、置いてきた家族、置いてきた人たちは私がいないから、いないなりにそこはまたすごくコミュニケーションがうまくいくようになったりするんですなので恐れずに離れてみて、そして自分の人生というものを楽しんでもらいたいと思います。あ、満足度はですね、本当に三つ星だと思います。三つ星レストランの3つ。いや、ご飯も美味しかったし、とても皆さん親切だし、なんていうんですかね、うん、明るいし、困ったことがあってもすぐ対処してくれるので、私はとても良かったと思います。で、やっぱり日本人スタッフの方たちが少しやっぱりいてくれたっていうのがとても心の支えになったし、その後やっぱりどうしてもやっぱり日本語から英語、英語から日本語、やっぱちょっと置き換えなくちゃいけない部分ってたくさんあると思うんですけども、その時にやっぱりサポートしていただいた方々いっぱいいらっしゃったので、それがすごく後押しになったと思います。三つ星で、三つ星で、ではありがとうございましたありがとうございました。